2023年、今日はですね、今年最後の放送になります。よろしくお願いいたします。街はですね、もうクリスマスのイルミネーション一色という形ですけれども、皆さんクリスマスはいかがお過ごしの予定ですか？今年1年いろいろなことがありました。ですけれどもですね、皆さんは来年もですね、いいお年をお迎えいただきたいと思います。今日も、年末にふさわしい、とっても素晴らしい、楽しいゲストをお呼びしております。お楽しみいただけたらと思います。よろしくお願いします。では、はい、12月今月の動画をご覧ください。紹介いたします。バリトン歌手、本当に素晴らしいバリトン歌手でいらっしゃいます飯田博之さんです。どうも皆さんこんにちは。はい、今日もありがとうございます。どうも。はい、本当に素晴らしいね、あの飯田博之さんバリトン歌手なんですけれども、素晴らしい素晴らしいバリトン、はい、素晴らしくて楽しい、はい、本当ですか？はい、それ最高です。そうですか？はい
はい、今日は飯田さんのですね、はい、魅力をあの皆さんにですね全部このお届けしたいなと思っております。わかりました、はい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。はい、最初のね写真にじゃあもう行っていいですか。はい、もう早速行かれますか。行きます。もう少しこのまま違うトークを。あ、そうですか。嘘です。これ見ながらはい、はい、このお写真はいつ頃ですか。これはですねまだ20代ぐらいですかね、僕。あ、裏若き。あ、じゃあ3年ぐらい前。そうですね、抗がんの美少年だった3年前そうですね、もうということは、その飯田さんがもともとね、はい、その音楽を始めになられたきっかけみたいなのはどういうことなんですか。音楽を始めたきっかけはですね、私あの小田原出身なんでございますが、はい、小田原に合唱団がありまして、はい、その小学校1年生からずっとやってたんですね。はあ、じゃあお母様がすごく音楽がお好き。そうだったみたいですね。ですよね、はい、なんでわかるんですか。やっぱりこうお母様の影響って大きいですよね、小さい時の子供ってね。大きいです ね。お母さんがどういったこう思考とか考え方を、ね、持ってるかによってその子供さんの習い事とか決まるじゃないですか。確かに、ね、決まる、うん、でそれでもって小学校から1年生からずっと合唱団、はい、ずっとそう合唱団をやってました。歌ってたんだ。歌ってたんです。歌うのがなんだかすごい好きだったみたいでそうですね、もちっちゃい頃からこたつの上に上がって歌ってたらしいです。はい、目に浮かびます。目に浮かびますか、はい、このまんまですから顔はきっとね。あ、そのままちっちゃくなると、うん、そうそう、おおっておおなのか、うん、そうですねそんな感じでしたまあなんかここにこうなんていうの、こうちっちゃい手とか首つけてこのままこうでしょ、こうやってなるほど、歌う人みたいな。はあ、人前で歌うの好きだった。好きだったみたいですね。ねえ、なんでしょうね。いやもう天性のものじゃないですか、やっぱり。そうですかね、うん、天性、ね、天性で、そのままじゃあ小学校の時は合唱団で歌われて6年間、はい、6年間、あ、じゃあ1人では歌ってない。高校3年生までそこはずっといるんです。おお、でも変声期とかありませんでした。変声期ありました。私ずっとソプラノだったんですけどそうですよね、メサイアとかソプラノで全部歌ったんですよ。おお、はい、なのに、なのにある時おおってなるでしょ、おおおって下がっちゃうわけ。いつ頃ですか。あれで中、もう小学校5年生ぐらいで来ちゃったんですけど。ですよね、無理やりなんとか6年生、中学校1年生までファルセットで歌ってて、はあ、そう、それでずっと歌ってて、アルトに行かなきゃいけない日が来てね、はあ、悲しくって、悲しくてソプラノでいたかったのソプラノでらっしゃる、おー、そう、そうだったわけです。あ、それでバリトンに、まあまあまあ、バリトンに ね、なりました。ということは中学校 その2年生3年生ぐらいの時はまだ歌い手さんになるとは思ってなかった、はい、思ってないですね。でもね、お芝居がすごい好きで。ああ、じゃあ演劇部。演劇部、そうですね。なんかほら文化祭みたいなのあるじゃないですか、うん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 、ああいう時絶対こうお芝居をするみたいな、ね、タイプの人だったので。そう、俳優さんにもなれたんですか。なりたかった。でも今俳優と、俳優っていうか、まあ、はい、うん、オペレッタというね、やっぱりそのそうです、ね、お芝居ができて、お芝居ができて歌ができてっていう人じゃないとできない。そうです、オペレッタという舞台でも大活躍です、ね、そうなんです。オペレッタが好きなんです、はい、ね、歌とお芝居がもう本当におっしゃる通り、いや、まさにそれがこの写真でございます。なるほど、この写真すごい、いや、つながってるじゃないですかすごい、つなげてくれました。いや、もう才能開花ですねですか。そうだった。で、中学校の時は、はいはい、じゃあ別にあの音大行くって思ってなくって。全然思ってなかったですね。で、高校入る時は全く思ってなかったです。ああ、じゃあ地元の、もう地元の普通の小田原のその高校に進学し、はい、で、でも大学行く時にじゃあこれ困りましたわけです。大学に行くとなるとね、うん、うちの高校はあの小田原の中ではまあ優秀な学校だった、うん、進学校だと、うんうん、私なんか何の運だけで行ってますから。いやいやいやそうしたらこれちょっとみんな頭良すぎるんだみたいな。いや、結構ね、私思うんですけど、はい、あの皆さんこうあのゲスト様でお呼びして、ええ、こう第一線で活躍してらっしゃる歌い手さん、はい、みんな進学校なんですよ。あら、ほとんど漏れなく進学校。あら、そう、あらでしょ。なんかあるのかもしれないです。
ってわかんないんですけどね。そう、わかんないんですね。みんなシンガポールですよ。それで大学に行くときに、みんなすごい頭良くって、周りがね、それであのいろいろ東京大学とかやら行くでしょ、慶応大学とか行くんだけど、で、ね、自分はそこ行くのって思って、いやちょっと待てよ、やっぱり音楽好きかもって言って音楽に行くと。全く同じ流れですね。やっぱり全く同じ流れです。なんかみんな同じ流れですね。そうなんだね、みんな。はい、そうなんです、みんな。そんな感じ。そうですか、漏れなく。そうなんです、まさに漏れなく。そうなんです。うわぁ。そうなんです。で、ピアノとかはやってらっしゃる。ピアノが嫌いでね。ピアノが嫌いだったんですよ。みんな同じ歌い手さん。私もう一回そのピアノの先生に波紋になりまして。本当？ピアノのレッスンにね、折ってないのに包帯こう巻いて行ったんです。すいません先生、ちょっともうちょっと折れちゃってるんで、ちょっと今日は弾けないなって言ったら、その次の週にうちの母が呼ばれて、お宅のお子さんは絶対折ってないだろうに、こういうことを言ってきた。それでこれはもうね、うちでは面倒見きれないのでって言われて、もう平謝りに謝って、すいません先生、もうしないからお願いしますって。それぐらい嫌いでしたピアノはね。そうですか、はい、でも試験があるでしょ。試験があるの。あるんです、試験があるんですよ。いやでもやらなきゃいけないんですよ。弾きました。あ、じゃあそれは一番簡単なやつ。あ、そうでしたか、はい、それは頑張って弾いて。それは弾きましたね。そういう、合格して音大に行って、音大行きました、ね、エリートの街道を歩き始めたんですよね。そうですね。ね。そうでしたね。それ素晴らしいじゃないですか、やっぱり。いや、それそうですね。大学入って、うん、ずっとほら音楽大学って、うん、ずっと歌ってられるのかなと思うじゃないですか。はあ、そんなことないんですよ、皆さん。そうそうそう。ね。うん、法律の勉強とか、まあ、普通の大学の勉強が基本的にずっとあって、うん、レッスンは週に1回しかないんです。え？週に1回しかなかったね。そうですよ。あ、そうだったっけ。そうなんです。あ、そうですか。私最初ピアノ科だったので、歌全然歌ってなかったのね。ピアノ科だったんですか。最高じゃない。ピアノから最高ですよ。歌に来たらピアノでだから落ちこぼれて、いや、こんな綺麗な声して、それで歌に変わったのですよ。じゃあもう音取りとか楽ちん。あ、音取りはそうですね、初見ができる人なのですけど、全然できない。もう大変なんだから。いやでもその素晴らしい声があるからいいですよ。そんなことない。あの舞台、そうですか。はい、ありがとうございます。あの舞台スバイのするね、あのお体ですか、お姿をお持ちで、お体を、お体を、ね、日本一尖った放送局で日本一丸い腹をね、晒さなければいけない。はい、ああ、やってきてる。あのやっぱりこの背が高くなったりとかって、はい、なんか中学校ぐらいからぐわーっと来ましたね。ですよね。そうですよね、中学校3年生の時から背の高さは変わらないのに体重だけが変わっていってるんです。中3からもうこれ変わらなかったです、はい、すごいですね。もうかっこよかったんです。かっこよかったのかどうかは。今もかっこいいけどね。ん、勝ったって、そういえば今そうだ、今大事なところをちゃんと突っ込むの忘れました。勝ったっておっしゃいましたね。かっこよかったんでしょうね。かっこいいです。かっこいいですよ。なんかわー。今もはい、というわけで今日全然打ち合わせをしておりません。すみません、ね、はい、ね、いいんですよ。いいですか、大丈夫ですか。はい、大丈夫でございます。ありがとうございます、はい、でこのじゃあお写真からもう一回説明していただいていいですか、はい、これはですね、卒業して卒業して、はい、それこそね、日本オペレッタ協会さんという財団法人だった頃のそのオペレッタ、私もいました、いらっしゃったんですって先ほど伺ったらね。ちょっと前にね、ちょっと前にね、ちょっと先輩なのですね、はい、だから28ぐらいですよね、ね、ちょっとそうですね、そうですね、はい、そこで止まんないや。それどうするのかなと。止まんない。先にどうぞ。先、そうですよね。はいはい、先がないといけないです。オペレタ協会で。そう、オペレタ協会でですね。はい、これあれですね。ファルケをやったところですね。はい、コウモリの、はい、うん。コウモリを。楽しいオペレタですよね。楽しいオペレタでございます。大好き。私もロザリンでやりました。です。ぴったりです。はい、この気品。ね、ロザリンでには気品がいるから。あ、そうそうですかね。それもそうです。はい、体力もいりました。でしょうね。体力もいりました。ずっと出っ放しですからね。そう。ザリンでオペレッタですから。そう。そう、日本オペレッタ協会でね、はい、ちょうど相手役だった井上良二さん、良二さん、はい、良ちゃんがですね、はい、ちゃんがですね、ちょうどですね、はい、そのこのコウモリをやった時の、うん、アイゼンシュタイン、アイゼンで、おお、ま、また
夫婦役をやらせていただいたっていう、そう、そんな思い出がありますね。そうなんです、はい、その時の若い時の写真ですね、うん、かっこいいですね、またこれもね、かっこよかったですね、やっぱりね、かっこいいですね、今もね、お腹も全然ないですね、はい、これがじゃあデビュー作、まあ、デビュー作、オペレッタ協会はですね、一番最初に出た時、メリーウィドーの、ああメリー、そうそう、はい、ロドルフ・ビーブルさんの式の時に、はい、あれもいい曲ですよね、サンブリオッシュかな、サンブリオッシュかなんかで、まだ若かったんで、はい、後半の美少年だったんで、ああそうですよねじゃあその次ぐらいの距離があるな、そうですね、その2作目ですね、2作目ですね、はい、オペレッタはもう本当にバッチリだと思います、大好きなんですよ、セリフもあってね、セリフもあってね、そして歌えるし、はい、今度のオペラもセリフもあるんですけどね、そうなんですね、楽しみすぎ、はい、いっぱいあるので、その次のじゃあお写真行ってもいいですか、はい、はい、もちろん、これもこれもオペレッタ協会です、あ、これもそうです、ね、はい、あのシューベルトの青春というやつでですね、はい、うん、ショーバーというシューベルト君のまあまあまあ幼馴染っていうか、はい、その役をやっている、あ、そう、これね、テノールの役なんです、じゃあ上の方まで全部出さなきゃいけないですね、出さなきゃいけなかったですね、でも出るって言ってましたよ、出るっていうか出さなきゃいけなかったですね、その時はあ、でもね、飯田さんは、はい、あのバリトンでお芝居もものすごくうまくて、はい、それであの、はい、オペレッタもとってもね、素晴らしいんですけども、悪役を演じさせると天下一品だと聞いてます、それがね、すごいね、言われることがあるんですけどね、なんか不思議、そうですか、なんでしょう、この丸い顔から溢れ出る仏のようなね、うん、あ、今、はっきり言われて、あーっておっしゃってましたけど、いやいやいや、まあ、どうしてもほら、もういい人オーラが抜けないじゃない、うん、そうです、ね、なんだろう、そう、いろいろちょっと距離を感じるけど、まあ、そうなんです、そうなんです、こんなに近くに、そうなの、はい、ね、イエーイなんですけど、そう、そう、そう、悪役がめちゃくちゃ好きなんですよ、好きなんですか、好きは好きですね、それでまたね、そのバリトンなんだけど、はい、上の方までガーッと出るって聞いてます、ね、それであれがあのテノールの、そう、ね、役が来たんだ、無理無理、そう、役が来た時、最初ね、もっと一番ちっちゃい役だったんです、それこそ、ほう、それで、まあ、うん、上の方がちょっとなんかね、降板されてしまったんですよ、何かって、それでいないって言って、じゃあお前やれって言われて、おお、セリフは覚えてたので、おお、すごいすごいすごい、そうだったんです。だから旅公演とかの前の何日か前に、うわ大変。でもまあ周りのね、先輩たちがね、いろいろね、支えてくれたの。ああ。お前もうちょっと前だとか言って。ああ。公演中にこうやってこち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 。だからなんとかできまして、ね。でも臨機応変にこうね、その場に応じてできるっていうのがやっぱ頭いいんですよね、きっとね。はい。はい。じゃあ次のお写真いきましょうか。次のが早いです。はい、そうです。撮っておきましょう。次のお写真ですか、あ、次のお写真、はいはいはい、わかりました、はい、次のお写真いきたいと思います、あれ若い、あ、これはまだ細いね、30キロ違うんじゃないですか、僕と、あ、そんな違います、うん、20キロぐらいかなこれも本当に20代、これ20代ですね、フィガロです、フィガロか、はい、はいはいはい、あのスザンナと、スザンナがあの、うん、ほらコンテッサと、そう、伯爵、うんうん、夫人の真似して、あーあーなんて言ってる後も絶望してる顔なるほど、いい顔してますね。本当ですか。うん、いい顔してます、ね。いい顔してます、はい。これコートオペラさんというオペラで、ね。あ、はいはいはい。今もずっとねコートオペラさんずっとね活躍してますよね。そう、私この前ついこの4月ぐらい、はい、10年ぶりにコートオペラに、あ、本当ですか。いただきます。あれはあれで面白かった。あ、そうですか。ね、やっぱりその、はい、いい団体はずっとねつながってるんですね。そうですね。そう、続いてて。今大事だから書いておこう。いい団体は。続いていく。分かりました。大事なところです。はい。ありがとうございます。そして次が。ちょうどいい感じですね。青と赤でね。よかったですね。そしたら緑が出てきました、ね。はい。まさにあの。これは、これあの、パパゲーノになってます。魔敵ですね。魔敵です。はい。私どもあの、ね、今ここで見てたら、コロナ禍で開局をされたというこちらの、トリコハズリフユミンさんね。はい。私たちももう、あの時何にもなかったでしょ、もう全部なくなっちゃいましたですよね、全部なくなった、全部なくなったんですよ、そうです、それこそ僕その時もう小田原に住んでたので、うん、でも基本的に仕事は東京とか、まあ、千葉とか小田原だったら横浜とかでやってたんです、小田原とかやってなくて、うんうんうん、で何もなくなっちゃって、
出ちゃいけなかったでしょ。出ちゃいけなかった、ね、出ちゃいけなかったんですよ。うん、そう、県をまたいちゃいけなかったから。そう、そうだからあれ仕事できないななんて言っても当然何もないし、うん、でこれはやばいと思ってまずトマトを植えました。はあ、はい、絶対食いっぱぐれると思って、はいはいはい、これはやばいと。トマトがあればね、自給自足ね。そう、うん、庭にトマトの苗を取れず、うん、高校ぐらいババッと植えて。なった？なりました。ああ、よかった。なったんだけど、もう食べ過ぎてトマト。そんなになったんですか？山のようになったんです。すごいですね。来る日も来る日もトマトばかり食べてたんです。あ、でもそれいいんじゃないですか？そうでしょ。でもほら、なんかナスとかもさ、食べ過ぎるともうちょっといらないなって思うっていうでしょ。ちょっとトマトもそうなってきちゃう。なるほど。加工してあったら大丈夫なんだけど。あ、ジュースとかね。ジュースとかね、まあ、ソースとかね。ソースとかね。そうです、それトマトはいいんだけど、その時にだからやらなきゃいけないなって言って、小田原でオペラ団体を立ち上げることにしました。おお、コロナ禍に。コロナ禍に。すごくないですか？パフです。そんな、そうですね、何にもなかったので。ハズーリと一緒。ええ、そうですね。でも、本当に驚いた。すごい。 88.8 末広がりのね。すごいですね。すごい。尖ったオペラ団体。すごいですよね。ピュー。なんでパンダなのかっていうのを聞きたいなと。あ、今度聞いてみましょう。佐藤さんに。はい、すいません。そう、それでね、2020年にまあ立ち上げようと、その時は当然ですけど、どこも閉まってるから、二機会のいい人とか、深刻でやってる人とか、みんな来てくれたんですよ。ああ、そっかそっか。やろうっつって。そう、よかったですね。それでまあ旗揚げさせていただいて。だけどほら、当時ね、大道具さんとかがあっちゃダメだ。その人数があんまりいるとできなくて、何にもないでしょ。要はあの平台しかなくて。そうなんです。で、あの前にいらっしゃるバレリーナの方たちは、あれ童子っていうクナーベなんです。クナーベをバレリーナに変えて、歌わないようにして踊ってもらって、大道具全部なしにして、プロジェクションマッピングで全部変えるようにして。そうですか。人数を極力減らして始めて、そしたらなんだかそれが今逆に良くなってきて、学校公演とか行くのに、とにかく物が何もいらないので。あ、それが楽ですよね。そうなんです、うん、そうだと思います。結構ね、呼んでいただけるようになりました。あ、そうですか、良かったですね。そうなんです。なんかいいこともあるなみたいなね。そうですね。やっぱりでも動いてみないと始まらないですね。それは本当にもうすごい、もう言葉に重みがあるもの。ユリリン、あら、そうかしら。動いてみないとわからないですよね。ちょっと先に行ってるからね。そうそうそう、ちょっと先だから。ちょっと先、ちょっと、はい、じゃ動いてみないとわからない。そうですよね。そう固まんないでいただいて。さすがユリリンはいい。じゃあ次行きましょうか。もう次行きましょうか。そうなんです。それでね、はい、その僕まだ小田原オペラを始める前に、小田原ジュニアオペラっていうのを先に始めてたんです。ジュニア、はい、すごい。ジュニア、ジュニア、はい、ジュニア。そうですか。そうなんです。すごい。僕もあの千葉の方のコミュニティ FM もちょっとやってた時がありまして、はいはい、そこであの子供こそね大事よ、大事よ、育てていかないとっていう話をしてくださった方も、はい、そうだな、そうです、そうだなと思って、この子たちと、この子たちととりあえずね、だろオペラではなく、ジュニアオペラを始めてみようじゃないか。すごい。そうだから歌やって、バレエやって、お芝居やって、美術の先生に来てもらったり、メイクの先生に来てもらったり、道具の小道具の先生に来てもらったりしながら、いろんなこと体験してやろうと。すごい、飯田さん、すごい。動いてみないとわからないですね。パイオニアです。パイオニアではない。いやいやいや。そうでした。そうでしたか。そうなんです。すごい。それの写真ですね。それの写真、第1回の公演のね、星の王様やった時の作品でございます。ああ、いいですね。そうなんです。そう、いいお写真。この子たちもえらい大きくなりました。あ、そうですよね。はい、子供って大きくなるの早いですよね。すぐだから。そうそうそう、すぐだから。すぐだから。そうなの。そうね。本当にそうなの。お嬢さんもすぐ大きくなったでしょ。すぐ大きくなっちゃうんです。そこ泣くとこですか。すぐ大きくなっちゃいますよ、本当に。本当にね。本当に。え、それこそね。そうそうそう、うん、私コロナの前に、はい、今娘が13歳なので、はい、13年前にね、まだ、そう
ちっちゃい時に、うんうんうん、もうとにかくこの子と一緒にいたいから、うんうん、全部オペラをやめたんです、はい、もう集中しようと思って、そう、うん、オペラ団体にもごめんなさいって言いながら、うん、僕オペラやめるのでっつって、うん、全部やめさせていただいて、でもずっと子供と一緒にいたんです。そうですか。幼稚園の時でした、まず1回目、うちの子供がね、うん、パパまだうちにいるのって言ったんです。おっと、おっと、来てしまいました。早かった、幼稚園だから結構さ、2、3年で来ちゃったわけ。ほう。そしたらうちの奥さんが言いました。もういいんじゃないあれもうそれはどういうことかな、もうパパはそんなにうちにいなくていいってことかいっていうことでね。いや、オペラはやっぱりね、あの拘束時間が長いし、長いし、あと夜だし、夜、ね、見てられん、もうだから会えないでしょ。会えない、会えないんです、会えない。そうなんです。子供の寝顔なんか無理ですもん、無理です、無理ですもん。そうなんですよ。いや、あのだから母子家庭になりますよ。あ、 ですよね。そう、お父さんがオペラ歌手やってると。そうだ、絶対そうだと思う。そりゃそうです、うん、え、じゃあゆりりんとこは父子家庭ですか。いや、私はオペラの稽古場に娘を連れて行きました。それ最高。あのお弁当を持って、ね、それさ作って、そう、弁当作って娘に持たせて、まあ私も一緒に行くんですけどね。で車に乗っけてで行くでしょ。そうそう、稽古場で、うん、あのそれこそあのいろんなね、オペラのね、まあ、ちょっと名前言っちゃったあれなんですけど、うん、いろんな人が、うん、うちの娘をですね、はい、お弁当食べさせてくれるの、はいはいはい、それでね、れなちゃん、僕がパパだよで、次の人、次の日は次の日で、また別のテノールとかがれなちゃん、僕がパパだよ。ひどくないですか。ひどいひどいでしょ。 どれがパパそうそうそう、ママが誰だか分かんなくなってるっていうね。そう、だから大人の中の世界でもって育っちゃったので、それ最高ですね。そう、あのすごい冷静な娘になりました。勉強もうでも13歳になっちゃったからなちょっと接してくれないかもしれない、うん、そうですか。そうなんです。最高です。でも楽しいお父さんでいいですね。そうですか。いらないって言われちゃったから。いや、そうもういいなって言われたからそれから出始めたら今度コロナですからね。あーねー、コロナでしたね。でした。歌っちゃいけない、喋っちゃいけない。本当ですよ。オペラに出ても結局向かい合って歌っちゃいけない。こうできなかったですよね。こうできなかった。ずっとこうやってました。ずっとこう。そうですね。それ手もつないじゃいけないから、いけないから、こういう感じで、こういうの、そうそうそう、手のひらがダメだからね。そうそうそう、手のひら触っちゃいけないからね。申告ルールで2メートルとかありましたもんね。そう、2メートル、そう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 。なんか今までやってきたオペラも全部立ち位置変えてね。変えてね。そう。それこそここにこのアクリル板立てたりね。そう、立ててね。ね。そう。出ましたね。それで舞台の袖にこう入ると、はい、あのマスクをすぐつけて。そう、ね、そうでした。出る前にマスクをまた外して、外して、そう、そう行くっていう。そう、ね、出ちゃう時ありませんでした。いやいや、私はやんなかったけど結構ありました。してるみたいな時ありました。そうそうそう、してそうそう、それはっていうね。それであの舞台の袖のところには山のようなマスクが積んであってね。でゴミ袋 も山のようにもマスクが捨ててあって、そう、500枚ぐらいマスク、合唱団と出演者と。そうです、すごい量が。相当置いとかなきゃいけなかったんですね、裏には。そう、そう、で彼らが使ってんじゃないかな、誰かみたいな。本当、まあまあまあいいや、もうもうとか言って。そう、大変だったあの時はもう、ね、でマスクつけ外しつけ外しするから、どんどんこの辺だけお化粧が落ちてくる。ここだけ落ちてくるんですよ。そうそうそう、私もそうだった、ね、結構この辺がね、そこの辺がね、しかも荒れてくるの、荒れてくる、荒れてくるわよね、やっぱり。荒れてくる、そうだったから、ね、そうでしたね、大変でしたね。そうでしたね。次の写真いきます。はい、りました、はいはい、まだいっぱいあるのでお写真。これね、同じです。あ、ジュニアオペラのね、はい、練習風景でご指導してらっしゃいますね。そう、マスクですもんね、ほら。そ う, そうですよ、マスクでした。この時だから最初のうちは子供の顔がわからないわけですよ。ああ、覚えられないでしょう。そうそう、名前も。そう、でも、ま、名前覚えるのだけで得意。あ、すごい、素晴らしい。ゆりり、あ、そうなんだ、これは大変だ。そうだったんですよ、ね、ね、そうね、こんな時ありましたね。ありましたよ。まあもうなんか笑って話せたらいいなってね、本当ですね、思いますね。やっとね、やっとなってきましたね。そうですね、うん、はい、そして次の写真が、はい、これはね、あれです、はい、
エスカミーリオですね、カルメンの。おお、エスカミーリオ、かっこいいですね。うん、かっこよかったですね。うん、おお、おお、これどこでやったんですか。若いですね、まだね。あ、これ言語で、フランス語で？ね、日本語の言語だと思いますね。あ、フランス語覚えるの大変ですよね。これね、でもあれじゃないですか、ね、うん、若い頃覚えたのって覚えてますね。忘れない、忘れない。覚えてる。エスカミーリオとかそれこそ20代ぐらいに何度もやってるやつって、うん、言語でも忘れないです、ね、本当にそう、ね、覚えてるんですよね。この前のオペラなんてなんだっけって思いますよね。あ、そうですか、うん、あれ、あれ早すぎる、忘れるの。だってまだ20、うん、30 うん、そうそうそう、次のオペラ行きますか。これね、はい、これコロナ前でしょうね。そう、コロナ前ですね。オペラ祭っていう、はい、埼玉のオペラ、彩りって書く、ね、彩りって書く、そうですよ、うんうんうん、そこでやったナブッコ、ナブッコですか、これ。ナブッコのザッカリアっていう偉い宗教家の方、はい、が高年性がすごい高くて存在感ありますよね。これヒゲもね、すごくて、これつけひげつけひげです。あ、これつけひげって歌うとき歌いづらいでしょ。昔ね、ほらなんか この辺とかガムみたいなところで、ガムっていうなんかこうくっつけるやつあるじゃないですか。あれでやるとね、うん、私汗っかきなんですよ。もうここにまず絶対もう玉のようなね、玉のような汗が かくわけ。そうするともうここからもう大体こうつけてたらこうなるわけですよね。ね、ずっとこのまま歌わなきゃいけないわけですよ。これはやばいなと思ってちょっと後ろ向いてこうやって直すんだけど、すぐ歌ってるとだんだんこうなっていくわけですよ。分かるでしょ。そうなんです。ほんでずっとこれは困ったなと思ってたら、うん、この公演からです、うん、教えていただきまして、うん、なんかね、医療用のテープがあるんですって、はあ、そうすると絶対取れないんです。医療用、そう、なるほど、医療用のなんとかっていうテープがあるって言って、うんうんうん、それをつけてくれたらもうここもここも全く、おー、すごい、汗滝のように書いていいですよって言われて、そんなに違う、本当ですかなんつって、全然書いても全く取れませんでした。え、なんていうテープだったの。調べたい、うん、調べよう調べます、わかりました、なんとかっちゅうテープ。そうですか。そうなんです。今度の役もあると思いますよ。ありますよね、僕もそう思ってるんですよ。あります。こうなったらさすがにね、ちょっと悪役っぽくはない。そうですよ、青山タネミシさんにはならない。ね。ね、きっちりつける。もうエリートですから。そうですね。エリート中のエリートで。これじゃあ、あの、地毛生やしましょうか。あ、本当に？うん。あ、そうするといいかもしれないです。そうね。そう。でもこんな長さにできないよね。どうなんですかね。どうなんですか。いけるんですかね。今からやってみるか。私は生やしたことがないから分かんない。そうですよね。それをユリリンに聞くっていうことがもうおかしいな話ですね。そう。伸びますかねって言われても。そりゃそうだ、そりゃそうです、うん、ね、でもこうつけてるのみんな見ながらね、いつもね、うわ大変だろうなと思って、歌いにくそうだなと思ってるんですよ。なんとかガム、ぜひ皆さん、なんとかガム、そう、ちょっと聞いてみますね。医療用の、はい、なんか緑色っぽいパッケージだったな、わかりました、はい、なんとかガム、ちょっと聞いてみますね、はい、はい、あ、なんとかガムじゃなくて、なんとかテープだったかもしれない、なんとかテープ、わかりました、聞いてみます、調べます。OK、絶対必要ないけど。あ、そう、ここつけるでしょ。でも多分他の人はここ来るかも。なるほど、他のキャラクター。そうか、うん、結構もみあげなのかひげなのか、そう、ね、外国人の方の役の方とか、そうですね、うん、小栗さんとかね、はい、はい、で次行きましょうか、はい、あ、これはこのお写真は演奏、ね、これあれですね、僕コールポーターが好きで、はい、コールポーターの演奏会をしてる時です。ご自身で。そうです、うん、ピアニストが伊藤しおりちゃんと言って、はい、こう自分で作曲もしちゃうピアニストって、あ、はいはいはい、うちのドラムがマービーっていういつもやってもらってる人なんですけど、この3人でこう、はい、シリーズになってる。ジャズをね。おお、いいですね。だからわざとあの足なんか組んじゃってリハーサルしてね。うん、リハーサルですね。ふてぶてしいですね、あれね。なんかそうですか。ね、いや、雰囲気作ってる感じですよね。言い方がすごい。ね、いや雰囲気作ってるんですよ。ね、雰囲気作ってますよね。どうしても、うん、ジャジーな感じでね。そう、メローな。
おしゃれですね。おしゃれな。おしゃれな。うん、ブルースな感じで。いいですね。大好きですね。そうなんです、はい。それシリーズでやってました。お青山とかの中のライブ会場とかでやったりした。そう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 。そうですか。私やったことなかったので、そういうとこ。はあ。ぜひ。まだ30代ぐらいの時でしたけど。ああ。ドキドキしましたね。そうですよね、お客さん近いしね。近いしね、うん、近いんですよ、ね、そう、まあ、僕はあまり歌詞がどうとかあんまり思ったことがないタイプなので、うん、なんかあったらニャニャニャで歌うって、分かんなくなったらニャニャニャ。そう、バリトンの人の、ね、得意技ですね。そうです、そう上等。ほらほらほら違うバリトンもいますよ、はいね、そして次が、はい、どんどん進めて、どんどん進めましょう、はい、そうですね、これがね、新橋にあるアルテリーベさん、アルテリーベさん、そうです、はい、であの一番、そうなんです、星野さんの呼びかけで集まったあのメリウィドーのね、はい、星野さんがメリウィドーで、うんうんうん、私がツェーダーで、それでこちらのテノールの岡君が神優というね、うんうん、はい、で星野さんと僕の間にいるのは国光さんかな、ハンナグラバリーさん、うんうん、でお隣が、バラシェンヌですね。あー、そうなんですね。アルテリーベお食事も出るんですよ ね、 うんす、ね、うん、ビールが美味しい、ビールが美味しい、めちゃくちゃ美味しいんですよ。あ、本当ですか。すっごい美味しい。で終わった後ってここはあの飲めるの。飲みます。あ、飲めるんですね。結構皆さんそこで歌ってる人多いんですけど。そうでしょ、うん、飲むですよ。やっぱ飲むんだ、はい、あれ。お客様がこっちいらっしゃるじゃないですか、うん、はい、それで終わってね、うん、あ、じゃあおいでおいでな。なるほど、お客様と一緒にお食事。そうそうなんです。それはいいですね。お食事されてるんだけど、うん、終わってさらに飲む会なんて言われて、あ、いいんですかなんて言って、もうこんなでっかいブーツみたいなやつの、ですっごい美味しいビールが出てくるんですよ。なるほど、じゃあそれもまた楽しみですよね。それまた、うん、それも楽しみ。今危なかった。それも楽、そうですよ。やっぱり演奏が一番 ね楽しみだから。そうですよね。アルテリーベ、うん、アルテリーベといえば演奏。そう。その後にまあまあまあおまけのおまけぐらいの、まあ、ビールというね。バイゼンのものすごい美味しいビール。あ、そういうことですか。なるほどね。歌ってらっしゃる方多いから。こういう長靴みたいなので来るって言ってるね。長靴で来て、長靴のこの先をどっちにして飲むかっていうのが大事なんです。どっちにしてって？長靴ってこうなってるじゃないですか。はい、あ、だからこうなってるでしょ。うん、こういうふうに。そうそうそう。こっち側から飲む、飲まないと、こっちから飲、こっちの口から飲んじゃうと、最後にベポンってここに入ったやつが、こっちが溜まった分が、そう、ベポベンってってなるんです。一回やったんです。知らないから、知らないから、そう飲んでるよって、ググって飲んでたら最後にバシャーってこう来て、なんだこの優勝したわけでもないのにビールかけっていう。自分が打っちゃった。そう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 。あ、まさにこれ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 です。すごい。すごい。すごい。そうです。これです。すごいですね。これ飲むときあのかかとの側から飲んでください。かかとの側から飲まないと大変なことになりますよ。かぶっちゃうんですね。そうです。つま先の方から飲むともうバカッってなります。ぜひ気をつけていただきたい。なるほど。そうです。アルテリーベのね、あとはアルテリーベの後はかかとから飲むと。飲むと。はい。かかとから飲む。その通りでございます、はい、ありがとうございます。大きな教訓でございます。では次のお写真見たいと思います。はい、はい、これですね。これはあの複合 FM さんというところでやってました。はい、千葉にあるあの女性の方が、はい、風の丘ホールっていうね、日本で一番小さいホールっていうのをご自分でご自分の家に建ててしまいました。おー、すごいですね。そうなんです。新ケミ川にあるんですけれど、はい、そこでやってた方とあの女性がね、うん、私がオペラで出た時、うんうん、飯田さんってあれよねって言われて、あれですねって言って、あれって何って言ったら、口から生まれたような人よねって言われて、そうですか、あはははじゃないわけ、あはははに、そう、口から出てんでしょって言われて、そから生まれた人だから楽しいですもんね。でもお話がね、楽しいのかな。そうですか、うんうん、あなたラジオとかやったらどうなのって言う。ああ、それでそれで2人でやることになって。なるほど。であの真ん中の方が稲葉さんって作曲家でいらっしゃるんですけど、うんうんうん、そのいろいろなんていうんですか、曲を作ってくれてね、おーテーマソングみたいなのを作ってくれたり、素晴らしいでやってたんですよ。そうでしたか。そうなんでした。その時のね、そうでしたね。で今日も後でここお写真撮っていただきますね。あら、じゃあこうぜひ保存してください。あ、もう絶対保存します。はい、88.8 88.8、はい、どれぐらい熱い、
じゃあ次のお写真いきますね。結構パンパンパンとね。はい。これです。これは？超裏若き時の。おお。私がまだこれもさっきのショーバーってね。ショーバー。はい、シューベルトの青春というオペレッタで回ってた時の、はいはい、これ学校公演の間なんです。まあね、もうめちゃくちゃ学校公演行かせていただきまして、オペレッタ協会で、もう南は沖縄から北は横浜まで。あ、北横浜、それ北まで行ってないですけどね。行ってないですね、はい、沖縄そうなんです。北まで行ってないんですけど、そこでとりあえずね、いろんなことがあり、まず違う体制になったりしてね。オナヤ先生さんがね、出てますね。僕ね、オナヤさんとずっとこの旅公演で一緒だったの。そうなんですか。そうなんです。なんかみんな繋がってますよね。繋がってるんですよ。本当に繋がってる。驚いたんです、だから僕は。最初に千畝さんのオペラをされてる。人痘の桜。そう。はい。オナヤさんが出てる。あ、そうですか。あれ、オナヤさんが出てる。オナヤさん主役ですから。そうなんです。あ、みんなにね、言われました。その脚本を書いてる時に、オナヤ哲夫さん主役で書きますって言ったら、はい、本当に大丈夫なんですか、オナヤ哲夫さんで。オナヤさんもまた本当に大丈夫なんですか、オナヤさんで。いや、すいません、ね、彼また面白い方なんです。めちゃくちゃ面白い。めちゃくちゃ面白いので、ね、こう普段のね、オナヤさんから考えると、杉原千畝のね、こうシリアスなあの人生を演じられるのだろうかって、みんなね、多分あの人生を演じられるのかな。そうですね、いや、ところが今はもう彼以外に考えられないと誰もが言う。誰もが言うぐらい当たり役。当たり役ね。だってパッとなんかお写真を拝見してもぴったりだなと思う。そう、ね、もうがっちりハマってるんですよ。がっちり体力作りもしてるって聞きましたよ。すごいですよ。1日2万歩ボールを持って歩いてるっていう。こうやって、そう、こうやって歩くと、こう背筋も鍛えられて体幹がきちっとこう出来上がるんだそうです。これをやると、まあ、要するに2時間半のオペラを何回歌っても大丈夫。2時間、はい、昼夜公演やっても大丈夫と。かなりな体力いりますよね。いや、すごい体力ですよ。ですよね、うん、上から下まですごい音域ですし、しかも喋りっぱなしだし。マジで。でも青山種道も似たようなもんですよ、今度。ん出っ放しではないからね。出っ放しではないけど、結構重要な役で、あら、結構キャラクター強いです。まあどうしよう、こんなもう薄味だから。でもなんかもう塩味だからね。いやいやいや、もう濃いめのソースで、はい、濃いめのソースで次行きましょうか、はい、はい、これあれですね、うん、これはね、あ、これあれです、あれです、あれです、あの時にはあそこに行ったあれのやつですね。なんだろう。奥さんじゃないんだから。すいません、魔敵です、これ。あ、これさっきの音はまた違う。またちょっと違いましてね。また別の魔敵ですね。のだめカンタービレってあったじゃないですか。はい。漫画。うんうん。あれの、茂木さん。はい。オーボイストの。はいはい。オーボエフカレー。はい。茂木さんが指揮をなさって、そう、のだめカンタービレの、ね、その、なんか、魔敵編みたいなのが出たんですよ。うん、最後に。それの記念で、やったんです。井村さんが民で、うんうん、渡辺ちゃんが女王。そう。そう、井村さんなんですよ。そう、井村さんも今回すごい重要な役、ね。そうですよ、井村さんも出る。そう。私ちゃんと選んでる。すごい。すごい。今のは本当にすごい。今全然気づいてなくて選んでたから。あ、そうですか、井村さんもちゃんと。そうですよ。すごい、後藤新平役ですからね。そうですよね。そう、すごい重要な役です。めちゃくちゃかっこいいんです。めちゃくちゃかっこいいんです。めちゃくちゃかっこいいんです。ね、歩くフェロモンですか。もう本当、ふっ、そう、ね、女性だったらもう、は、井村さんってなっちゃう。なんかそういう空気をこうね、運んでらっしゃる方ですよね。本当に、もう爪の赤を煎じて飲みたい。いやいやいや、運んでますよ、爪の赤を上から下まで。大丈夫でございます。熟成されていらして。熟成。いやいや、熟成。次行きましょうか。はい。次行きます。あ、これ割と真面目な。これも真面目ですね。いつも真面目、真面目なんですけどね。そうですね。これはそうです。リサイタルかなんか。そうなんです。あ、ついそうなんですよ。この前もやったんですけど、はい、私二人会っていう名前にしてまして。二人会。はい。
ずっとね、そう、30歳の時から必ず年に1回はリサイタルしようと思ってずっとやってきてるんですけど、10回ぐらいになった時にこれ何回まで第何回リサイタルみたいにしていくんだろうと思って、それちょっと考えたらね、僕たち何もできないで、シャザできるんだな、ピアノ弾けるから弾き語りできるじゃないですか、私さっき言ったように指を折った芝居をしてほどピアノ弾けない人間だから、だから私にはね、こうピアノがないとリサイタルなんてできない、だから必ずだからピアノの方と私といないとできないから、これはなんか今落語の世界でね、2人でやるの二人会っていうので、で歌とピアノの二人会って言ってやるようにしておりまして、そうなんです、楽しそう、ちょっと真面目なことを喋って歌ってるやつ、なるほど、で基本的にはずっと喋ってるので、もはい、写真あと12枚あるそうですよ、嘘でしょ、ちょっとささっといきましょう、ささっといきましょう、はい、次どうぞ、もう3秒ずつぐらいで3秒、これはね、山猫っていうの、山猫博士っていうの、ポラーノの平場というね、あとの新しいね、新作のオペラをやってる時ですね、横浜シティオペラさんでの、そうですね、このヒゲも取れなかったです、そのなんとかテープだった、なんとかテープ、ちょっと調べます、はい、じゃあ次いきます、はい、はい、次はですね、これはね、小田原にね、三の丸ホールっていうのが新しくできたんですね、去年から、そこのオープンでやりました、こけら落とし、はいはいはい、それの時のこの彼女たちはですね、小田原室内管弦楽団さんというところで私が歌ってます、これなんだろうね、フィガロかな、ラララレルナかなんか歌ってるんでしょうね、いいホールですね、いいホールなんだねえ、聞いて作って、そうなんです、はい、じゃあ次いきますか、はい、さっきまでとは全然違う、打って変わってすごいスピードですね、はい、これはですね、先ほど言いました、久しぶりに10年ぶりに出たコートオペラのファウストという中でですね、ファウスト、私、はい、メフィストフェレスという悪魔をやってる時、あ、大好きなのこのオペラが、めちゃくちゃ悪魔聞いてた、うん、オペラすいません、あの先輩に対して失礼な失礼な物言いがありました、ね、そう、好きなんです、その時の悪魔ちゃんです、かっこいいですね、こんなね、眉が上がるんだね、で次行きましょうか、はい、これは何でしょうね、これも二人会ですね、そうです、これ次行きましょうか、はい、次行きましょう、はい、次次の写真、これがね、はい、そのちょっと華やかだった頃のオペレッタのコウモリの、あのまだもう上にあんな階段作っちゃったりなんか、うん、すごいセットですね、これえらいお金かかってる、そうですね、すごいセットがお金かかってる、すごい頃のオペレッタ教会、うん、そっかそっか、そうお金があった時のね、オペレッタ教会、そんなこと言っていいんだっけ、あ、大丈夫だ、大丈夫なんだ大丈夫なんだ、言っちゃダメってことがないんですよね、うん、大丈夫なんだよ、かお金があった頃のね、え、うん、バブルの時のね、そうです、はい、そうです、はい、そうでした、多分ね、小栗さんがダブルです、この時、あ、小栗さんダブル、そうです、今回小栗さんマンスフェルトで、そうなんです、おお、まさかの小栗さんもいらっしゃるし、そうなんですよ、おなやさんもいらっしゃる、おなやさんもいらっしゃるし、なんだろう、オペレッタ協会ファミリー的なね、あ、本当ですね、でもゆりりもファミリーなんだから、そうです、演出してくれるスミさんもここでずっと振ってくれてまして、あ、スミさんが、そう、日本オペレーター協会ですか、そうか、そうなん、私スミさんが入ってきた時にはもうオペレーター協会は見てたんですね、そうなんですね、そうなんです、今東京オペレーター劇場の代表でしょ、そうなんです、ですよね、スミ先生が今回は演出でございます、そうなんでございます、はい、ものすごく楽しみでございます、私は本当に楽しみです、本当に段取りよくバーッとね、本当にすごいですね、あれどういう頭してんのかなと思う、わかんないです、ね、すごいです、彼のそう、でも彼じゃないとできないなと思ったんでお願いしました、はい、よろしくお願いいたします、よろしくお願いします、はい、お手柔らかに、はい、じゃあ次行きましょう、はい、はい、どう、これこの間の、ついこの3年前ですか、はい、えそこは、はい、えっ、はい、あの東京大学ですね、はい、ハイデンセン病研究所の資料館の前で、そうですね、はい、このですね、ドンネルの夢という今ですね、はい、あの北田と柴三郎さんのオペラの世界初演に向けて稽古が始まったところなんですけれども、はい、その東京大学の初代医学部のですね、学長をやっていたのが、青山種道さんで、はい、はい、でその東京大学の研究所にこの間見学に行かせていただきました、いただきました、その時のお写真ですね、ねえ、はい、すごかったです、すごかったです、中身ぜひあの一般公開も、あの先月から始まってますので見に行っていただきたいと思います、始まってるんですね、始まっています、出ました、はい、はい、でこれが主役の北里柴三郎役の、辻崎ジョーさんと、はい、背中合わせで立っていただいてるわけなんですけど、はい、宿敵ライバル
宿敵でございます、はい、の青山谷美さんを演じていただいてるいただく、飯田秀之さんのこう、ね、セットでこうちゃんともうプロデューサーにちゃんと背中で立ってって言われて、はい、ここで、はい、バッチリな写真でございました。はい、で次は行きましょうか。あ、いいです。これはね、青山谷美さんの胸像の前でございますね。はい、です。じゃあ先行きます。もちろん行ってください。次行きます。そしてはい、あ、これはですね、はい、今月もやるんですけれど27日、はい、毎月やってます、11、12月27日になりますが、調布医師会、そして調布市の協賛でやっていただきます、うん、調布健康歌声サロンですね、はい、今月も水曜日のですね、はい、2時から4時までやりますので、ぜひいらしてみてください。ぜひぜひ。はい、そして最後がこちら、こちらトンネルの夢でございます。はい、世界初演に向けて今スタートしたところでございます。はい、今日の飯田博之さんも青山谷道役でご出演されます。はい、はい、ぜひ見にいらしてください。ぜひぜひお願いします。はい、よろしくお願いします。今日ありがとうございました。ありがとうございました。はい、以上でお会いいたしましょう。